はい、ということで、パトリッチ、ね、のひよこです。ね、こんな感じになってるんです、この時ね。でね、このぐらいになったらね、もう分かるんです、判別がね。それからね、ちょっとね、薄い茶色がさせてくるんですよ。でね、頭がだんだん黒くなってくるんですね。まあ、このような鳥がね、今ね、10羽ぐらい通ってますかね。本命はまだ分かりません。まあ、いると思うんですけどね。同じペアでね、あれしましたから。こんな感じですよ。ということで、続く。ということで、これください。いるでしょ、横がね。ね、この横が。見て。ね。いっぱいかかるんですよ、まだね。でね、ここのあれ、ここがほとんどですね。で、ここにはね、まあ、バフとか、パトリッチとか、白とか、いろいろいるんですね。ね、いろいろいるんですよ。ね、コブラの子をね、がね、いいんですよね。で、コブラある子で頭の大きい子をね、あれしてるんですね。まあまあ、これいいのがいますよ。まあ、こんな感じで。